地底の異変を解決した私たちを待っていたのは当然宴会だ。黒幕の守谷神社に会場はもちろん酒から魚から全部を出せるんだから、さすがはレムだよな。前にもこういうことあった気がするぜ。で守谷の巫女がせがむもんだから、私が赤い霧の異変の話をすることになった。あの日謎の幽霊屋敷に潜入した私は吸血鬼フランドールドを先導になった。確かにちょっとは驚いたが、言っとくけど別に手が出なかったってわけじゃないからな。さあこれから反撃だって時に水を差したのが魔法使いパチュリだ。聞けばこいつらの親玉はこの館の主レミリア・スカーレットでやつらしい。そいつが幻想郷を征服して人間も妖怪も支配するとか言い出して、赤い霧で空を覆い尽くすときたもんだ。そんなのこの私が黙って見過ごすわけがない。だがパチョリは大口叩くだけあって魔法の腕は半端じゃなかった。私は絶体絶命のピンチに陥った。月には村雲、花には風とおぼろみに隠れた焦燥。まぶた焼き付いた顔、理解者の証さえ切な退屈の先まで僕のくすぶりを生み出してもう重く消えた安らぎに出会って芽生えたレンジを譲る気はない。今回の間欠戦の異変はゆかり様の適切な介入で通常の異変の範疇に収まりましたが、潜在的な脅威度はレミリアの異変に匹敵するものでしたね。あの異変の件も十分成功したと思ってるわよ。ありがとうございます。いい月ね。大元の原因を作った守谷神社の二柱の活動は今後も注視する必要がありそうです。妖怪ですもの。異変を起こしてこそせいぜい今後も暴れてほしいものね。妖怪の山を工業化しようなどと企んでいるようですし、そちらの方向でも要注意かと。またこれで往来が可能になった地底から今後また有望な妖怪が出現しないとも限りません。こちらも情報を収集していく考えです。頼りにしてるわラン。今はゆっくり体を休めてちょうだい。明日からまた頑張ってもらわないといけないわけだしね。ゆかり様は今回の白蓮巫女を少々買いかぶりすぎでは。何を言い出すかと思ったら、私はレイムに可能性を見ているだけよ。可能性ですか。ひょっとするとゆかり様の目的は犬かき。
あれ、チェンの式落ちちゃってるんじゃないの？チェン、大丈夫か？今式を打ち直してやるから。チェンもまだまだね。さて、あちらはどうなったかしら。おお、そうだったのか。それはいいな。おい、酒は酒。お前だろ。ほら、私じゃないの。行きなさいな。楽しくなきゃな。マリサさん、死んじゃったんですか？んなわけないでしょ。今そこで講釈垂れてるのは誰なのよ。だって長い勉強だったな。っていうか、レイムはあの時何やってたんだよ。はあ？そこのメイドが知ってるでしょ。館に来るまでのことくらいは話してほしいんだけど。へえ。ああ、別に普通にまっすぐいただけよ。あ、そういえば途中で妖怪に会ったかな。やられたのか。さっきのふらつくじはどうしたの？いつもこう、ずっと私だけ一人。お姉様たち、いつも私を仲間外れにして。コーマ館へようこそ。白霊の巫女、あんた人間？陽動とは手の込んだことをしますね。陽動？なんでもいいわ。あんたのご主人様を出しなさい。あの赤い霧迷惑だからやめてほしいのよ。お嬢様はお会いになりません。代わって私がおもてなしするよう申し付かっております。はい。邪魔するなら妖怪だろうと人間だろうと退治するまでよ。はい。無駄よ。アチをやっつけたの。当たり前だ。ま、ちょっと手応えのある相手だったな。お前は本当にカヤの外らしいな。で、続きはどうする？やらないのか？じゃあ
レームを待ってレミリアってやつを退治に行くか。お前さっきから何をうちうちしてんだ。大体家が退屈だったら外に遊びに行きゃいいだろ。あっそ、お前の人生だ、好きにするさ。マリサ、パーチュリが怖くなかったの？怖いとか怖くないとかじゃないだろ。他人に指図されないで自分の思うように生きようと思ったら、戦わなきゃダメなんだぜ。貧血でめまいが。大丈夫ですか、パーチュリ様。無理なさるから。あんた定時なしに転職しない？人間の里でやったら当たるわよ。私は人間のところで面白い冗談をもう終わりにしましょう。人間から恐れられ忌み嫌われてきたこの力を本気で振るえば、あなたは何も理解できぬまま死ぬ。私を理解できるのはお嬢様だけ。会長、やっとかかった。幻想郷じゃあんたみたいなのは別に珍しくないよ。この先こっちでやってくつもりならこれ以上私に面倒をかけないことね。お姉様。フラン、そこで一体何をしてるの？お姉様、私、お姉様をやっつけて外に出るわ。フラン、部屋でおとなしくしていなさいって言ったでしょ。今はそれどころじゃない。それにそのネズミは何？お前がレミリアだな。私は霧雨マリサ。今はこいつの立ち会い人だ。お姉様、私本気よ。うわっ、ほう。夜桜に君を隠して新たな道へ。無情な選択、美しさ